北海道知事の鈴木直道です。6月25日から7月24日まで第39回全国都市緑化北海道フェアガーデンフェスタ北海道2022を開催いたします。全国都市緑化フェアは花と緑に関する国内最大級のイベントで、北海道での開催は昭和61年に札幌市で開催されて以来2回目となります。今回はメイン会場となる恵庭市の花の拠点花ふるをはじめ、町全体が会場となって皆様をお迎えします。また道内32カ所の公園や庭園が協賛会場となり、フェアを盛り上げます。ガーデンフェスタ北海道2022、ぜひ皆さんお越しください。